皆さんこんにちは、マリリンです。本日もご視聴ありがとうございます。今日はですね、こちら久しぶりに冷蔵庫をきれいにしていこうと思います。掃除の仕方などを紹介していきながらやっていこうかなと思います。それでは早速やっていきましょう。整理整頓してたつもりが意外とぐちゃぐちゃに、結構ぐちゃぐちゃになってきちゃいました。これをきれいにしていきます。まずは中身のものを全部取っていきます。賞味期限切れてるのあると思う。まずはこういった冷凍のものは保冷バッグの中に入れていきます。よし、よし、閉めちゃう。これコストコの保冷バッグです。結構ね、いいので。よし、ほら、よいしょ。うわ、北がベトベトなん、それ。はい、冷蔵庫の中も全部取りましたが、ほら、爪拭いてるんですよ、これ。拭いてて、こんなに汚くなっちゃう。うわ、汚っ。こちらもご覧ください。超汚いです。ね、こんな風になるんですね。はい、私の性格が丸見えでございますけど、これをきれいにしていきます。まずはこれを全部取り外していく。うわ、よいしょ。拭く前にこちらの小型掃除機を使って、ちょっとカスをね、吸い取っていきます。これは机の上とかもきれいにできる掃除機なんですけど、インテリアにも馴染む掃除機になってて、すごい可愛いんですよね。で、あとこれちっちゃい割にすごい吸収力も高くておすすめです。これも楽天ルームに貼ってます。セスキスプレーですね。これはめちゃくちゃ油汚れも落ちるし、綺麗くなります。次はこちらのクロスなんですけど、このクロスは楽天ルームで見つけて購入しました。水分もしっかり吸収して、で、汚れもガッツリ落ちるのですごいおすすめです。で、これを使って、冷蔵庫の中をしっかりと拭いていきます。この隙間とかすごい汚れるんで拭き取ります。ここはあんまり汚れてないね。もう保冷剤とかしか入れてない。これもじゃあ洗っちゃうので拭けます。はい、次ここね、ここも汚すぎるね。こういう油汚れっていうか、すごい頑固な汚れとかも、セスキはほんまにスルッて落としてくれる。すごい、コンロの汚れとかもセスキですね。シュッシュってやってちょっと置いてから拭いてあげると本当に綺麗に落ちるんで、若干置いてあげる方がいいかなと思います。こちらのホイクルホームリセットの泡クリーナーを使うのと、あともう一つは先ほど紹介したこちらの乾いたクロスですねを使って除菌して綺麗にしていきます。こういった乾燥したタオルとかペーパーで拭いて除菌しつつ汚れもしっかり取っていくので、これをね、最近はねよく使ってる。冷蔵庫全体拭いていきました。次はね、中身のものを洗って収納していきます。
庫の中のトレーはキッチン洗剤で普通に洗っちゃいます。これが正直ほんまに一番取れる捨て取り場や。これはセリアかダイソーどっちか、多分セリアだったと思うんですけど、セリアで買った冷蔵庫の収納トレイです。これを使って、あのいつもいろんなものを収納してます。ここに、まあ、バターを入れたりとかチーズを入れたりしてますね。卵は菌が多いので冷蔵庫の手前に置くというよりかはもう奥に入れるようにしてます。こちらを使って冷蔵庫の中きれいに収納します。こんな風に収納することができます。だからこういう細かいものを収納して冷蔵庫に引っ掛けて使う収納ボックスです。なんか場所も取らへんし、すごいこれ便利だなと思って使ってみました。これはニトリで買った、冷蔵庫の収納ボックスです。これすごい万能です。こういうのをここに入れちゃいます。ぴったり。粉末類とか、それからこういった粉末とかはこういうのをここに置いてます。で、この余った隙間にインジとかプチトマト。はい、ということでですね、今回は冷蔵庫の掃除とリセットやっていきました。ぜひですね、参考にしていただけると嬉しいです。それではまた皆さんお会いしましょう。バーイ。